こんにちは、こんばんは。ゲーム動画でいこうです。サッカークラブ育成シミュレーションカルチョビットは初めて、いきましょう。サンダーボルトの公式戦が2週後に迫ってますが、その前の最後の練習試合ですね、いよいよ仕上げていかなきゃいけません。いきますよ、大阪とやるか。さあ、コーナーキックのチャンスです。練習試合ですからね、むしろ中身が問われると言えるでしょう。課題も欲しい。それワールドカップやるみたいですね、今年4年に1回だからな。日本はなんか結構死の国みたいで。そう、ドイツとどこだったっけな、アルゼンチン、まあ、結構な強豪チームだそう。強豪チーム相手らしくて。あ、やばい、おー、言われてしまった。まあ、逆に言ったらね、これ乗り越えたら結構いいとこまで行けるんじゃないかなということを裏返しですね。なので死の組うんぬん言うこと自体、起憂すること自体がどうかなと思うんですよね。突破すればいいだけの話で。だって初戦予選突破しても結局その後トーナメントなんだから、勝ち上がらなきゃいけないからな。どんな相手来るかわからないし。まあ、ダメだったらダメで、仕方ないし、活躍に期待するだけですよね。なんか一方的にやられてるんだな。そんな話してるうちに、まあまあまあ、これはね、練習試合なんで、こちらをメンバー落としてあるんで、本番ではもちろんベストメンバーでいきますよ。勝ち点っていうのがあるんでね。
ことで一方的にやられてしまいました。なんかほぼ機能してしてなくない。ボールを支配率はこちらの方が高いんだけど、いざボールを持たれたら何の抵抗もできてない。さあ、いよいよ最後ですね。あの、カトレアオバ。危ないな、いきなりから。いくらメンバー落としてあるとはいえ、これはね、あ、これは、ユーナが単独で先取点。ここで走っていきます。走力が全然違うな。というか、走力が結構大事なのかも。こういう時は。さあ、ユーナ早い。あ、今度は誰だ？エリカだ。エリカヘディング決まりました。ディフェンダーが全然相手チームいない。前に出すぎてる。ゴールがキーパー以外全部ガラ空きです。さて、あ、これは不用意だ。ファールです。あっと、イエローカードをさくらもらってしまった。もう言うな、自力で抜け出してもうゴール前まで自分で迫ってます。一人で全部やってて。3点目。すごいな、このユーナの一人走り。いいよいいよ、エリカ。今度はエリカですね。止めない？あ、入った。これ球を拾ってそのままゴールにシュートしてますね。エリカ、5点目です。
さあもう少しで試合終了ですね。勝ち5対0でマルカトーレ青葉に勝利です。最初あれって思ったシーンですね。ここら辺はさあそのこぼれ球をユーナが決めました。エリカからパスを渡したのかな。なんか前にクリアしたみたいな感じですね。今ユーナからエリカ、ユーナが蹴ってそれをエリカがヘディングでつなぎました。2点目です。その後ユーナが単独へ抜け出しまして、もう相手のディフェンダー全然追いつかないですね。決めていきます。エリカもだ、こちらはディフェンダー工藤が結構ついただが、それを構わずシュート。さらに終了直前にエリカがヘディングだ。カナからセツコ、そしてそのセツコのセンタリングをエリカかということで、対象。ただこちらはですね、ボールの支配率が 43% と低い。移動研究しかいただけなかった。1年に1回入れ替えなければいけませんだったら、まあ入れ替えるんだけど、入れ替えるような選手がもうないな。ということで開幕戦が近づいてまいりました。現行の選手メンバーです。 A がやっぱり多いかな。控え選手とかだったら B、C、D が多いけど、そしてハート以外の S もちょっとずつ出てきましたね。ナーコとかマドか、緑、くるみ。まあ、力をつけてることは事実ですが、なかなかまだまだ成長の余地があるっていうところでしょうか。15年目ということで、開幕戦、こちらが浅草サンダーボルトです。昨年9位です。燃え上がってますね。気合だーっていう感じでしょうか。アニマル浜口、浅草の男アニマル浜口、総力も地味に、ディフェンダーだからな。ポジション別分けるとトリンドがやっぱり要注意か。まあ守りのチームですね基本的に。N1 のチームどこも強い相手ですが、初戦勝って気持ちよく勝っていきましょう。ということで、昨年はでしたが、今年はしっかり、優勝したいと思います。アジアチャレンジトーニーも今年こそ制覇したいね。ジャパンカップも待ってます。次回以降の公式戦お楽しみください。よろしければチャンネル登録、高評価をお願いいたします。プレイリスト、ブログ、ツイッター、概要欄に記載してます。ぜひご覧ください。そしてよろしければまだの方、ツイッターのフォローもお願いいたします。カルチョビットはお送りいたしました。ご視聴いただき、
ありがとうございました。ゲーム動画で行こうでした。